今日ね俺の畑のジャガイモの土寄せをしてるんだけども、前回の動画でさ、土寄せをしなくて済む省力化の話をね、マルチをかけてやれば土寄せをしなくてもいいっていう話をしたんだけども、じゃあなんで俺の畑でそれやらないのっていう話になるんだけども、まあ、これはね結論から言うと春が忙しいからやってられないっていうこと。マルチをかけて、まあ、ジャガイモを植えて、畝立ててジャガイモを植えてマルチかけて、で出てきたら穴開けてっていう風な作業がね何工程も増えてしまうと本当に困っちゃうんだよね。なんで困るかっていうと、この青森県沖上平山の上になります。だいたい栽培のね作業のスタートが5月のゴールデンウィーク明け、まあ、10日とか15日とかぐらいからここに入って作業ができると、そうなったらすぐ耕して、ですぐジャガイモ植えて、次に人参植えて、次にかぼちゃ植えて、小豆植えて、大豆植えて、でそうしてるうちに山菜たけのこの取って納品しなきゃいけない、缶詰作らなきゃいけない、すごい作業がねいっぱいあるのね。春はすごい集中するのここで、これがまずジャガイモだけで1週間とか2週間とか時間取れるとか、面積が狭ければいいんだけども、まあ、一応減らしたけどもこれで100キロの種芋植えてるんで、それを全部マルチかける、そうするとマルチにかかるお金、ゴミの量もある、処理も困るし、ね、そういう春の忙しさをさらに忙しくしてしまうから、で逆にねそれでタケノコが終わると7月に入るかなっていうぐらいになってくると、6月の下旬ぐらいになってくると結構暇になるのね、手が空くのね。その時期手が空いてる時期に、土寄せをしてしまえば特に問題ないんで、別に休むためにやってるわけじゃないんで、そういうふうに作業を分散できるんであればこういうふうにマルチをかけないでやるっていう従来のやり方を使う、採用するっていうのもありです。だけどもこの時期に逆に植えるものがいっぱいあるっていう人もいるんで、そういう人はジャガイモをねマルチでやって省力化するっていうのも判断、なんか選択する理由の一つになります。でそこをどうするか、俺の場合はこの初夏から夏にかけてが、まあ、結構手が暇になる時期なんで、そこに作業をずらしてしまえばいいやと思ってやってます。これがもし平地の方で葉物もやってる、あれもやってるとか、米もやってて草も刈らなきゃダメだ、あれもやらなきゃダメだっていう風な人になってくれば、じゃがいもにそんな時間かけてらんねえよって、でも春はちょっと時間あるからやれるなっていう人が結構多いんで、平地の方の人ではやはりマルチを使ってやる栽培、土寄せをしなくて済む栽培ねをやることが多いかなというかおすすめですね。青森の場合はね、他のところはわからない、俺は青森の人だから、うん、まあ、そういう関係でね、俺の場合は春が死ぬほど忙しい、春と秋が死ぬほど忙しい、夏はちょっと暇、あまり畑来なくても大丈夫なぐらいちょっと暇なんで、そこにジャガイモの労力をちょっとずらして栽培する、そういうふうに作業を組み立ててます。もしこれが春の方に全部集まってると、他の作物、人参巻くとか、豆類植える、かぼちゃ植えるとき、丁寧にやらなかったりとか、ちゃんとできなかったりとか、失敗したりする可能性もあるんで、そうやって労力を分散する。そういうことで、俺はマルチをかけない、土寄せをするっていう栽培をしています。そういうふうに考えてやってもらえれば、選択してもらえればうまく栽培できるんじゃないかなと思うんで、まあ、前回の動画の補足っていう感じで今回動画を終わりにしたいと思います。